まーす、今日は。おお。今日は2月の27日、今飲み物チョコ落ちた。びちゃびちゃ。何曜日だ？今日は日曜じゃなくて土曜日で、2日目なんですけど、アリゾナ。今日は先生のお姉ちゃんの子供の、だから姪っ子の中学のバレーボールの試合を見に来ました。ちょっともう2時過ぎ、もう3時か、もう3時なんでちょっと遅いんですけど、今日はね、Vlog 撮った。まあ、ちょっと何？地元のこの中学生の様子、まあ、顔とかはなかなか映せないと思うけど、なんか雰囲気でも撮れればなと思います。トーナメントだったので結構何試合があるみたいなんで、ちょっと早めに切り上げて、先生と先生の甥っ子3人でモールに来ました。ここのモールちょっと来たことないから、どんな感じなのか全然わかんないんだけど、まあ、でもなんかインサイドっていうの、中にあるモールなんで、ちょっと回ってみたいと思います。地元のゲーム屋さんで、なんかストリートファイターのトーナメントができるところに来ました。すごいよ、みんなオタクの人たちばっかり超ウケる。でもなんかこうやってみんなで対戦して、でここゲーム屋さんなのね、あっち側に見えるのがゲーム屋さんでゲーム売ってて、ここの奥の広場がなんかこうトーナメントしてて、みんな超真剣にやってて、新しいほらストリートファイター出たからさ、みんななんかトーナメントやってるから、うちの先生も大好きなので、7月のイベントに出れるように一応下見に来たらしいです。今度来た時なんかまたプレイしたいって言ってるんで、今日はしないと思うけど、ちょっと見て様子を伺いに来たんですけど、すごい。夕ご飯はホットドッグ屋さんに食べに来ました。私はチキンシーザーサラダで、先生はなんちゃらかんちゃらジャンボドッグとオニオンリング。あとのみんなは適当に食べてるんですけど、はい、こんな感じです。帰ってきました。今時間がちょっと何時かわかんないんだけど、行ってみよう。まあ、10時25分です。よっ。で、あと明日帰るので、明日何時に出るかちょっとわかんないんだけど、多分昼過ぎかな、ちょっとわかんないので、まあ、また何とも言えないんですけど、もしかしたらちょっとうろうろしてから帰るかもしれないんですけど、明日日曜日なのでね、はい、そんな感じで今日のビログはこの辺で終わりたいと思います。あんまりなんかいっぱい撮れなかったんだけど、ちょっとプライベートな行事が多かったので、はい、ということで明日のビログでお会いしましょう。バイバイ。